こんにちは、難度工房へようこそ。今日もわずか 0.5 平米の難度から DIY プロジェクトに挑戦していきます。今回のテーマは自転車発電です。今回使用するのは5年前に衝動買いしたマツダキャロル DBA HB36S に搭載されていたオルタネーターです。このオルタネーターにはイグニッション端子などがなく LIN 端子のみがついています。まず LIN 端子について簡単に説明します。LIN とはローカルインターコネクトネットワークという自動車で使われる通信プロトコルで、車の ECU、エレクトロニックコントロールユニットと通信して自動車のセンサーなどを制御します。通常、LIN 通信を使って発電モードの切り替えを行うのですが、今回の実験では ECU を接続していないため、そのままでは動作しません。しかし、ここで一つヒントを発見しました。LIN 端子を持つレギュレーターのデータシートを発見し、調べたところ、スタンドアローンモードという機能があることが分かりました。このモードでは、LIN 端子を開放した状態でもレギュレーターを動作させ、発電が可能になるようです。このスタンドアローンモードであれば、通信せずとも発電できるはずなので、検証してみたいと思います。まずは、卓上でオルタネーター単体を使って発電できるか実験を行います。ここで発電が確認できれば、次に自転車に接続してさらに発電実験を進めていきます。早速、発電実験を始めます。しかし、いくらオルタネーターを回転させても、出力されるのはわずか数ボルトしかありません。次に考えた対策は、12ボルトバッテリーを接続してみる方法です。バッテリーをつないでもう一度試してみたのですが、今度も期待通りには動きません。いくら回しても発電が始まらないのです。ここで次のアイデアを試しました。ある程度オルタネーターの回転数を上げたところでバッテリーをつなげると、
ようやく発電が始まりました。この時点で回転数が約2000回転を超えたところで、バッテリーをつなげると発電が始まることが分かりました。卓上で発電できることを確認したので、今度は自転車に接続して発電実験を行います。この結果を踏まえて、さらに電圧計とスイッチ回路を使った仕組みを作成し、発電をより効率的に管理できるようにしました。次に、実験のために自転車を準備します。それでは、いよいよ本番です。自転車を漕いで、どれだけ発電できるかを確認してみましょう。自転車を漕ぎ続けて、できるだけ安定した出力を維持します。結果は大成功。1アンペア前後で充電できることが分かりました。今回の発電実験から得た知見をまとめると、必要な回転数や接続方法、電圧管理の重要性が見えてきました。もし今回の内容が参考になったら、ぜひチャンネル登録やいいねをお願いします。それでは次回の難度工房 DIY でお会いしましょう。